ダメだ、ここもやられている。こちらの位置が完全に把握されている。五郎子、五郎子、やれやれ、俺も人気者になったな。おい、ヒボ、でもこれはまずいんじゃねえか。おいおい、なんだよこの状況。勘弁してくれ、俺は一般人だぞ。集まったか、シュバルツ・リッター。シュバルツ・リッター、軍事企業であるネルガー重工が擁する裏専門の傭兵集団、メンバー8人から構成され、その高い報酬から危険度の割に入団希望者は後を絶たない。入団するには現役メンバーを倒し、負けた相手と入れ替わるという完全実力主義、ゆえに個々が非常に高い戦闘力を持つ。お前たちにやってもらいたい仕事は2つ。闘技者への襲撃、豊臣のセキュリティルームへ侵入および接触。まあ後者は混乱に乗じて可能なら実行してほしい。足はつかないんだろうな。ああ、カメラの位置と護衛の配置は把握済みだ。まあそれに万が一に備え、スケープゴート用の組織も用意してある。でもよ、ラルフを勝たせるってんならターゲットはこの3人だけでいいんじゃねえのか。敗退した奴らまで襲う必要あるのか。あくまで豊臣財閥に恨みを持つ連中の妨害行為だと思わしたい。無作為に襲撃しなければこちらに疑惑が残るからな。へへへ、反抗してくる奴らの生死は問われえのか。ああ、問題ない。帰り討ちに会わなきゃいいけど。おめえからぶち殺してやろうが。だが奴らの戦闘力は侮れないのも事実だ。心配するな、観客席に紛らせておいてネルガー重工の傭兵を20名ずつ各隊に手配する。さらに建物外にも100名の予備兵を待機させている。よくもまあそこまで準備できたな。どこにでもいるということさ。私利私欲に溺れたドブネズミが。どうだ、君迷ってない？うん、倉庫の方に戻った方がいいんじゃないか。無駄に広い建物だ。ちょうどよかったよ、大広間の方に戻りたいんだけど、君道わかる？物騒だな。おい、囲まれてる。おめえら二人か、借りがいがねえな。恨みはねえが
ここでくたばってもらえ。誰だか知らんが、獲物を前に舌なめずり三流のすることだな。へえ。ちょっと飲みすぎちまったか。ジャパニーズ酒も捨てがてえもんだ。上のバーがまだやってるっていうよ。ナンパがてら行くか。欲しいのか。しかし俺は驚いたぜ。まさかお前がこんなに強いやつだとは思ってなかったからよ、ヒーボー。まあね、明日の試合も頑張るよ。楽勝だよ。大丈夫か。おい、やった。大丈夫か。こちら C 班、制圧完了。いや、もう2匹ゴミが増えたわ。なんだこいつら。よりによって俺に当たるとはな。お前、ついてないぜ。遊ぼうけな。お相撲さん。よし。強いわこいつ。油断するなよジャッジ。何ビビってんだオッカ。こんな2回戦敗退の雑魚に。よくしゃべる口じゃねえか。だったら首にもう一つ口を作ってやらねえとな。やめておけ。俺は沈黙シリーズのセガール並みに強いぞ。お前は見たところ映画に出てくるスワットターン、つまりかませだ。残念、俺は軍人じゃない。傭兵だ。すごいな。陰陽絶命最大トーナメント。おお、はい、まずはリーダー格のやつを潰したいが、あくまで増強でこちらを削るつもりか。分断させる必要があるな。ならばごめん。すまない、ゴルド、他は任せるよ。何、なんだてめえら、誰の差し金だ。次から次へと。どいつもこいつも使えねえやつらだ。俺が言った。五郎子、うん、護衛シートも連絡が途絶えました。
ここまで完璧に配置が把握されてるとなると。まさか。内通者がおるようじゃの。身内か。あるいは。あなたは、ゼクー・ショウ選手。なぜこんなところに。まあいい。今、この建物内は何者かに襲撃されていて危険だ。俺が指定するエリアに移動してくれ。滅。